まるで訳がわからないな、友よ。よし、続け。今この場こそ歴史の真。あわれ、定めの死神場によ。おお、こちらは強敵手同士、肩を並べ競い合う。こういった方もまたあり得るのだな。確かだ、確かだ。こう川中島の戦を怪我しただけでは飽き足らず。気を散らすんじゃねえ、真田幸村。おっさんどもの考えなんだ知ったこっちゃねえ。そう怒るな、お前。詫びとして今この時我が軍勢へと迎え入れよう。わっ、何を言ってんの。龍子の友よ、要はスノーコーラが欲しい。世の傍らにて新たな熱を教えてくれ。帝のおっさん直々の勧誘だ。当然答えはなおだ。同じく、それがしの主はただ一人、お館様のみ。何でも持っていそうなあんたが、なぜ俺たちを求める。それがしの断じて貴殿の玩具にはござらん。世が全てを持つ、それは誤解だ。いかに世であろうとも満足に知り得ぬことはある。お匂いごとも隠れようにも何一つ知らぬのだよ。世は足利公、貴殿はロングイエンブ。おお、その思いは世を打ち捨てし、瞳も初めてだ。初めてなのだ。必ず立ち上がり、魔の友よ。歴史の渦に消えるがその方の定めだ。おのれ、アシカが拉致害なる人間ごとき。これは問題はない。天聖奉還をなし、世は熱き時代を作った。民草のすべてに熱き息吹を与えてみせた。それはまさに次なる者が互いに燃えたけり合える場を提供したことに他ならん。そして今、世はその次なる者たちを手に入れた。さあ、次なる友柄よ、世と戦え。その身が塵と化するまで。そして学ばせてくれ。向かい相手のみ輝く熱き心を。覆すはたやすく、治めるもまた他愛なく。しかし友にも対にもなれぬ。友よ、覚えておけ。王とはこういうものだ。時代をめぐりし友柄よ、願わくば世のごとき王道など歩んではくれるな。世は人した。
神だれは梅雨か涙かほととぎす。我が名を上げよ雲の上まで。